しです。困難とかもいくつもあったんですけれども、1年間自分が信念を持ってやってきた作品が結果として結びついたことがすごく嬉しいので、大学の経験を生かしてデザインを勉強したいと思っています。自分の力でここまでできたとは思ってないので、改めて感謝の気持ちを伝えたいと思います。私が作ってきたものが評価されたのはすごく嬉しいんですけれども、これからが本番だと思うので、自分が作りたいと思う世界観をただ作っただけなんですけど、それでまあこういった賞という、明確な形あるものをいただいて、先輩方の受賞の姿を見て自分もその場に立ちたいと思って、ゼミの先生もはじめいろんな方に協力いただきましたので、まずはその方々に感謝したいと思っています。ゼロから勉強して一つのサービスを作ることができました。すごい受賞した時はもう緊張でなんか足が震えるぐらいだったんですけども、ここに来れたのもたくさんの人の方に協力があったからっていうことと、自由に学ぶことができたので、これからもこのチームで新しい作品を作りたいと思います。いい経験をしたと思います。ありがとうございます。 CG とか映像とか全く何も知らない状態で大学に入ってからずっと勉強してここまでやってこれたのは、本当にゼミの栗岩先生やゼミのメンバーたちのおかげでできたと思うので、後輩たちにも一生懸命頑張ってほしいと思います。デジタルフロンティア、どうぞ。